ヨーロッパクラブチャンピオンシップ準々決勝ファーストレグ、いよいよヨーロッパ一の称号をかけその戦いは佳境に入ってまいりました。このゲームの舞台はセルティックパーク、パラダイスという愛称で親しまれているこのスタジアムですが、セルティックサポーターたちのこの熱気、まさにパラダイス、楽園、素晴らしい雰囲気を生み出しています。この時間はセルティック対チェルシー、こちらの一戦をお届けいたします。今日はナイトゲーム、現地の天気は晴れています。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。このヨーロッパクラブチャンピオンシップの準々決勝まで勝ち上がる力はこれ相当なものですよね。いや、想像もつかないプレッシャーでしょう ね。リーグとの両立もありますし、選手層も少ないとですからね、ミッドウィークのスケジュールでヨーロッパ中を飛び回るわけですからね、はい、ゲーム外のコンディション管理もかかってますよね。ヨーロッパクラブチャンピオンシップ準々決勝ファーストレグ、セルティック対チェルシー、もちろん満員の観衆。ちょっとここで前を抜けるか、セルティックここでファールをもらいます。この辺はね、やはり抜ければチャンスシーンですからね。開始早々フリーキックのチャンス、今日最初のチャンスです。直接、まずは立ち上がりシュートを打ってきます。立ち上がりのコーナーはね、チャンスですからね。このクリアボール次へつなげたい。思い切って打ってきましたよね。いい姿勢ですよね。大きく縦へ、リース・ジェームズ、チアゴ・シウバ、アスピリクエタ、チアゴ・シウバ、カンテ、コバチッチからベルナー、チェルシー、これは奪い返します。古橋、さあ左サイドへ、セルティックは立ち上がりから積極的で決定的なシーンがありました。積極的に攻め込んでいる分、少し攻勢に見えますけど、シュート、ここもう一度ルーズボール、チェルシー、ここクリアで難を逃れます。ボールを追いかける。前半の14分を過ぎたところです。激しいボールの奪い合い、ベルナー、チェルシー、先ほどからサイドバックが随分と高い位置を取っていますね。そうですね、全体的に押し上げるイメージで、はい、相手が引いていくときなんかには有効な戦術になりますよね、うん、ただサイドの裏のスペースのケアは必要になってくると思うので、はい、中盤の選手が1枚下がってバランスを取るなどした方がいいですよね、うん、まあ攻守の切り替え、まさにこれがポイントですよね。そうですね、ボールの奪い合い激しいものがあります。
ベンチルウェル、この人は攻撃参加を非常に好む選手です。イブラハム、イブラハムからベルナー、いいプレッシャー、ベンチルウェル、ジアゴシウバ、縦へのボール、さあボールはジアシュへ、イブラハム裏へのスルーパス、抜ければチャンス、ここまで来た、一人で行く、次はから攻めていく、低い弾道、エドワル・メンディーしっかりと抑えました。ベルナー、カンテ、チアゴ・シウバ、長いボール縦へ、ズマ、コバチッチ、ティアス、シュート、ウルハシチャレンジはしません、後ろに流す、カンテ、リース・ジェームズ、コバチッチ、大きくサイドチェンジ、さあつながるか、抜けた、自分で行く、自分で行く、そこまでゴール前に人が集まってしまうとショートコースがなくなってしまいますよね。ここはファールを取られます。ジャゴシウバー、カンテ、ジアス、これファールですかね。距離ありますけどもね。ファインセーブでフリーキックを止めます。ここで前半を終了しました。まだスコアレスです。北澤さん、前半の印象いかがだったでしょうか。セルティックとしては素晴らしい立ち上がりを見せてきましたよね。結果的に得点にはつながりませんでしたけど、試合を作っていく上でのいいきっかけになりますから、当然後半も狙ってくるでしょうね。ヨーロッパクラブチャンピオンシップ準々決勝ファーストレグ、セルティック対チェルシー、0対0のまま折り返します。さあ後半スタートです。まあ非常にタイトなゲームになってますけども、後半立ち上がり非常に大事ですよね。そうですね、うまいですね。左上がっていく、ここでルーズボール、チャレンジしたところ、これはファールではありません。まあクリアが精一杯ですよね。ベルナーからイブラハム、ベルナーからジアス、プレッシャー、ここでファールがありました。
素晴らしいプレーでしたよね。後半で試合が動きました。いやー、刹那の隙も見逃さない。ディフェンダー間のコースをついた正確無比なそのシュートコントロール。いやー、意図的に狙って打ったんでしょうかね。それにしても際どいところを通してきっちり決めてくるあたりは見事でしたね。監督の采配、見事的中という感じでしょうか。投入直後のゴールです。ジルー、いやー、この采配は大当たりでしたよね。監督の期待にしっかり応えてきましたよね。ゴールが決まりました。チェルシー、まあこのまま波に乗るのか、ね、逆に返されるのか、リスタート後のワンプレーが意外と大事だったりとかしますからね。はい、ボール入るか。ベンチルベル、ズマ、ジェームス、抜けてくる。これ仕掛けるか。縦にボールをつなぎます。ジョータ、もう一つ前に行きたい。コバチッチから大きく縦、プレスからボールがこぼれる。またファールだ。セルティック、ジアス、この試合ですでにアシストを記録しています。惜しいシュートです。まあどんな状況でもどこからでもゴール狙ってきますからね。意識高いですよね。ジアスがこれは息の合ったいいプレーを見せました。頭で押し込んでくる。横拾って次につなげたいセルティック。リース・ジェームス、ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。セルティックとしては今大事な時間帯ですよね。もう少しゲームを動かすならハードなプレッシャーをかけていった方がいいですけどね。それからシュートで終わるイメージを持ちたいところですよね。クロスが上がる、決まった。追加点、チェルシー、これで2点差。チェックを受けながらのシュートを決めてきました。ジルー、ボディバランスですよね。体を寄せられたとしてもそれを跳ね返せる力、それがゴールを生み出しましたよね。ジルー、今日2点目です。チェルシーメンバーチェンジです。さあチェルシー、得点を重ね2対0という展開。
チェルシーとしてはここからさらに自分たちのサッカーがしやすくなりますよね、はい、2点リードは精神的に大きいですからね、ゲームの主導権を握る上でも状況としては非常にいいですよね。そうですね、チアゴシウバ、これはファール、これはイエローを食らってしまいます。フリーキックのチャンスです。1点返したい、直接フィーズボールになる、アスピリクエタ危ないところでしたがなんとか切り抜けます。これはつながりません。先ほどから厳しい予選になっています。サイドで攻撃の起点になってますからね、今日は比較的シュート、このクリアボール拾いたい、チェルシー堅いディフェンス、アーチのようなパス、フライ飛び出した、ちょっと伸びてしまいました。ムーイ、ムーイからロジッチ、これはファウルでしょう。スパイクを見せてスライディングしたかのように見えましたが注意に終わっています。およそ30メートルというところです。速いボールで直接狙ってきましたがゴールにはなりません。いいプレッシャー、チェルシー先ほどから中央に人数をしっかりかけて守ってますね。そうですね、中に人数を揃えてクロスを跳ね返そうという意図だと思いますけどね、うん、あとは大事なのはこぼれ球を相手に拾われないようにすることですかね、うん、大きくクリアするか味方につなげる意識を持つかが重要になってますよね。その差が大きいんでしょうね。そうなんですよね。セルティックアワヤというシーンでしたがここはしのぎます。カンテ、コバチッチ、なかなか繋がらないでしょうね。裏へ届くか、ジョタ、ルーズボール、さあ時間がないところフリーキックに変わります。危ない状況でしたからね、あのまま打たれるのを避けたという形でしょう。これはいい位置です。直接狙える距離ではないでしょうか。もう時間ないですから、この使い方も大事になってきますよね。チェルシーここクリアで難を逃れます。ここで笛です。2対0、セルティック残念ながらファンの期待は届きませんでした。これで次のアウェー戦が正念場となります。さあ終わりました。セルティックとしては最後まで追いつこうという意思を見せましたよね。
サッカーはたった10秒でゴールが生まれるスポーツですから、笛が鳴るまで諦めないという姿勢は大切ですね。そうですよね。さあ、そろそろ放送時間も少なくなってきました。本日の解説は北澤剛さんでした。北澤さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ファーストレグ、セルティックが2対0で敗れるという試合になりました。